演歌の世界では稀なシンガーソングライターとして多くのヒット曲を世に送り出してきた吉幾三。デビューから40年、吉の歌にはいつもふるさとや家族への愛が込められていました。僕の人生は芸能生活40周年ってものじゃ語れないんですよね。作家作曲家として何十年ってことも語れないんですよ。歌手としてって語れないんですよね。人間としての40周年であれば、僕はたくさんの人に支えられてきたってことなんですよ。だからそうやって僕自身が生かされてきたってことですよね。まだ旅の途中ですね。泣いた、笑った、心歌、吉幾三の歌手人生を心の歌でたどります。吉幾三は雪深い津軽で9人兄弟の末っ子として生まれました。父は青森では有名な民謡歌手でしたが、暮らし向きは決して楽ではありませんでした。昭和43年、中学を卒業した吉は貧しさから抜け出そうと父の反対を押し切り上京します。夢は演歌歌手。吉幾三15歳でした。その5年後、吉は演歌歌手ではなくポップス歌手としてデビューを果たします。デビュー曲は CM ソングとなり話題を呼びました。あの時勘違いしてたんですね。このまんま大スターになれると思っていたからね、本当にね。その後はヒット曲に恵まれませんでした。しかし4年後、自身で作った歌「俺は絶対プレスリー」で吉幾三の名は一躍世に知られるようになります。田んぼで鍛えたこの声、本来僕が歌うんじゃなくて別の人が歌うっていう話でもって、じゃあデモテープでよければじゃあ行きますよってことで、夜遅く撮った記憶ありますね。それが発売日も何にも知らせないで吉幾三という名前に変わって、ジャケットはイラストで勝手に出ちゃったんですよね。不本意な形で世に出てしまったレコード、歌はヒットしたものの吉の思いは複雑でした。歌手をやるんだったらこういう歌じゃないんだよと、そうじゃなくて俺ちゃんとした演歌歌謡曲歌いたいんだし、歌いたいけどもうダメかと思い悩んでいた吉に歌手人生を変える出会いが訪れます。この歌を聴き、吉に才能を感じていた同じ東北出身の歌手千正男です。出会いから7年後、吉が作り千が歌った「津軽平野」がヒット。この曲で作家としての吉幾三が大きく注目されることになるのです。寂しくなるけど
慣れた愛や音を13港は西風強くて夢も縛れる吹雪の夜更け来るな来るなよ津軽の雪よ春が今年も遅くなるよストーブ列車よ会いたいや踊ろう春くれば風邪をぜきさみざこでる途上こかずかこ喜んで喜んで春が来たなど春が来たなど思うべなこりゃこりゃ山の雪解け花さ母ちゃんやけによそわそわするねいつもちょんがら大きな声で音を歌って汽車から離れてみて初めてそのふるさとの風景とかそれからうちの父は小さい時にやっぱり歌を歌いに行ったりして何日も帰ってこない時があったんでねまあそれを出稼ぎというふうに自分の父に置き換えて書いてあったのがあの津軽平野なんですよね。この歌を聴いた瞬間千は歌の情景を自らの生い立ちに重ねたといいます。僕の親父も出稼ぎしてたんで、それで僕が8歳の時にまあうちの親父は亡くなったんですけど、そういうね、その僕の本当にこのシチュエーションをねこの書いたっていうのはね歌なんですよ。私のこの胸元をザカッと突き刺すようなね、いい歌だ、この歌俺に歌わせろ、いやダメですよと、これはあの僕が青森にいるね親父と僕との歌だからって、レコード出さないんだろって言うから、いや僕はレコード出すつもりもないし自分で歌うつもりもありませんからって、もう一回聞きたい、パッと聞いたらポロッとね、まあ
鬼の目にも涙っていうのを歯抜くとか分かるけど、僕センサーの涙は見たことないんで、あんまり、うん、ポロッとねこぼしてる。千正男が歌った津軽平野は日本作詞大賞にノミネートされ、吉幾三はソングライターとして名を馳せます。この時もう一つ吉が温めていた曲がありました。歌手吉幾三としての再スタートとなる歌、オラ東京さイグダです。テレビもね、ラジオもね。この歌はもともと千正男のために書かれたものでした。千さんが、よし君どんな歌あるんだよって言われて、いやいろんな歌書いてますけど、で俺に合うような歌ないって言うから、あ、千さんありますよって、オラ東京さ行くだっていう歌がある。それは離村者って名前なんですけど、村を離れるものっていうタイトルなんですけど、それを千さんにギターで弾かせてあげたんですよね、センサーのお宅で。ただ腹抱えて笑って、もうテレビもねラジオもねって、だけどありそうでしょ、そんなとこありそう。そうやっぱおかしいし、これはあの絶対 100% 売れると思ってましたよ。やっぱりあのこのなんていうんですかね、向こうのラップが流行ってる時代でもあったし、これはこの作った本人にこれ歌わせるのが一番だと思って、レコード一枚作るにしてもオーケストラのお金もかかるし、うん、ただ千さんが心よくね、僕があの全部出してあげるから、お前はこれ出せ、俺は津軽平野を出させてもらうからってことで、って話で、お前の歌は絶対売れる。千が予想した通り、オラ東京さイグダは大ヒット。歌手を目指してから17年目のことでした。これを機に吉は苦労をかけ続けた妻と地元青森で10年遅れの結婚式を挙げます。オラ東京さイグダは吉にとって新たな旅立ちの歌となったのです。銀座に山買うだい。
オラこんな村嫌だ、オラこんな村嫌だ、東京エーテルだ、東京エーテルだなら銭こあためで東京でペコ買うだい。オラ東京サイグダのヒットで人気歌手となった吉井郁三。しかし演歌歌手としての吉井郁三の誕生はこの歌の発表を待つことになります。月よあなた雪国、この歌は温泉宿の宴会の席で披露した即興の歌の一節がきっかけでした。即興でね、何曲か歌ったんですよ。そこにふっと出てきたのがね、ダメよそこはっていう歌なんですね。ダメよそこはって歌なんです。それがだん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 ですね、放送じゃもちろん歌えない歌になっていくわけですよ。この時録音されていたメロディーが思わぬ形で名曲に変わったのです。何時かしたらディレクターがね、それを俺に聞かせに来て、これさメロで拾ってちゃんと下しつけようよ。でもそっちの方のインパクトが強いんで、どうしてもダメよそこがどうしても抜けないんですよ僕から。ほんで別にいいじゃんこんな歌どうでもと思ってて、しばらくしたら新日本聞こうっていう NHK の番組で雪煙を上げてね、列車が走っていく記者、僕それ見た時にあっと思ってね、追いかけて追いかけて追いかけて雪国っていうのが出てきたんです。でそれを曲にはめて雪国だから、あ雪国にタイトルしようと、あじゃあ雪国に好きな人がいてその人を追いかけていく女のドラマにしようということで作り上げたのがあの雪国なんです。雪国は大ヒットし、吉は念願の紅白歌合戦初出場を果たしました。演歌歌手として大きな一歩を踏み出したのです。あなた今でも今でも暦はもう少しで今年も終わりですね。会いたくて恋しくて泣きたくなるよりそばにいて少しでも話を聞いて追いかけて追いかけて追いかけて雪国窓に落ちる風と雪は女一人の部屋には悲しすぎるわあなた酔いたくて泣きたくて震える唇に来て少しでもわがまま聞いて追いかけて追いかけて
けて行き国好きな人はいるの、あなたバカね、バカな女ね、意地を張ってた私、会いたくて夜に乗るデッキの目どなく頬伝う涙の跡を、追いかけて追いかけて追いかけて行き国、会いたくて恋しくて泣きたくなるより、そばにいて少しでも話を聞いて、追いかけて追いかけて追いかけて行き国。吉は下積み時代、水前寺清子や笹みどりの前座として歌っていました。食べていかなきゃいけないですからね。だから歌う場所がないわけですから、自分の歌じゃないですけども、人様の歌ですけども、あの演歌を歌って、あの前座を務めさせていただいた時がやっぱり一番楽しかったし、一番勉強になったんじゃないかなと思いますね。前座を務めていた頃は、無名の歌手に曲を書いてくれる人は誰もいませんでした。それなら自分で書くしかない。時間だけはたっぷりあった吉は、いつも持ち歩いていたギターで曲を作り始めます。曲作りが毎日の習慣になっていきました。私昔から昭和62年に発表された「海峡」は、ふるさとへの深い思いを込めて書き上げた一曲でした。歌の舞台となったのは、ふるさと青森と北海道を結ぶ青函連絡船でした。唯一本土と北海道と結ぶ青函連絡船、あれがなくなるというふうに聞いたんですよね。たくさんのお母さん方が荷物を持って背負って函館まで物を売りに行くおばあちゃんたち、函館から来る人たちが青函連絡船に乗るわけですよね。青森県人として、で、まあ歌も作ってたし、作曲家としてもやっぱ青函連絡船残してあげなきゃいけないんじゃないかと。じゃあ歌で残してやるしかないなと。廃止という現実にやりきれない思いを抱えながら、青函連絡船を舞台に吉が書いた歌は、女の悲恋物語でした。もう帰らないと、もう引き戻れないという、もう本当に最悪のね、悲しい女の歌にしたんですよね。本州に住んでたんでしょう、多分北海道でもうずっと暮らすと、もう遅い、もう遅いんだというような、そうね、女性にまあ仕立て上げた、あの海峡という歌だったんですけどね。
私昔からそうでした。北へ行こうと決めていた。この世で愛した人はあなた、あなた、あなただけなの。津軽海峡を渡る船は横殴り横殴りの雨。もう一度もう一度やり直せるなら、このままこのまま引き返すけど、もう遅い、もう遅い。涙の海峡、私昔からそうでした。一度海峡見たかった。晴れた海を飛ぶカモメに語り語りかけたい。津軽海峡を越えてきた。何もかも何もかも置いて、もう一度もう一度やり直せるなら、このままこのまま帰り船乗る。もう遅い、もう歌のテーマはどこにでも落ちているというヨシ。人との触れ合いや出会いをもとにして歌の世界に広げていくといいます。昭和63年に発表された酒よ、ふるさとや家族の愛を歌ったこの歌も、そんなヨシならではの感性で生まれました。年末でしたかな、12月の、そんなに年末の20日過ぎぐらいだと思いますけども、郵便ポストあるでしょ、あれにねコートをかけてね、あぐらかいて座って酒飲んでるあのお父さんがいたのよ。で、帰れねえんだ今年よって言うんだよ。え、どこに行ったら、田舎に帰れねえ。あ、俺も今年帰れないですよって。あ、おめえも帰れねえのかって話になって、もう何年も帰ってないから帰るのも帰りづらいって話だ。まあ、それがきっかけなんですけども、ただ飲んでる酒っていっぱいあるんだなと。いろんな酒の飲み方があるんだな。酒に思いをするっていっぱいあるんだな。あ、俺もそういえばあったな。そういう人との出会いで、また言葉を拾い、気持ちを拾い、書いた歌が酒よって歌じゃないかなと思いますけどね。
傷もある、一人酒手酌酒演歌を聞きながら、ほろり酒そんな夜もたまにゃないさ、あの頃を振り返りゃ寿命無船で荒波に向かってた二人よ。飲みたいよ浴びるほど眠りつくまで、男には明日がある、わかるだろう、詫びながら手酌酒演歌を聞きながら、愛してるこれからもわかるような酒よ。昭和から平成、日本はバブル景気に沸いていました。多くの人が都会での華やかな生活に心を奪われる中、ヨシはふるさと青森に移り住んでいました。老いた両親のそばにいてあげたい、そんな思いからでした。平成2年に発表されたスイカは父のために書かれた歌でした。ヨシの父は若い頃青森で有名な民謡歌手でした。ヨシは父が歌う民謡を聞いて育ちました。ふるさとではヨシはよく父と一緒に民謡を歌いました。久しぶりの親子共演です。子供の頃はよく親子で歌い、村の人気を集めていたとか。で、父親が民謡を好きだったんで、一番先には父親が歌いやすいように、作ったと言った方がいいかと思うんですけど、ヤーレンソーランよ、今夜も咲きよと、なぜかって言ったらね、この頃からね、ちょっと飲めなくなってきちゃったんですよ。脳一血でちょっと入院したりしてた
だから代わりに、まあ僕がのみの代わりにやっぱり歌ってあげなきゃね。歌も歌えなくなってきたんで。でもこれは、ポツリポツリは歌ってる気はあるな。ポチリポチリとってね、津軽、僕はあの、やりんそれ、そのあの辺の拳はね、やっぱ昔民謡歌手ですからね、この歌と津軽平崎は父が歌ってたの覚えてますよ。うん、そんな歌ですね。ぽつりぽつりと降り出した雨に男はなぜか女を思う。一人で飲み出した酒に夢を浮かべて、この胸に流す。やれんそらによ、都会の隅で。やれんそらによ、今夜も酒。風に風によ、のれんまく風によ、遠い国のよ、親父を思う。ふらりふらりと居酒屋を出れば、冬の近さが心に吹くよ。やれん空よ、雨からみぞれ。やれ雪に、この手当てればおふくろを思う。わびて合わせる右の手と左、酒が降らせた男の涙。やれん空よ、積もりゆく雪に。やれん空よ、今夜も酒。
も酒ふるさとと家族の絆を歌い、シンガーソングライターとして第一線で活躍を続けていた吉幾三。しかし平成6年、吉の人生に試練が訪れます。肺がんっぽいという話で、がんであれば取り除かなきゃいかん。で、一つもし肺がなくなった場合、まあ歌い手としては致命傷だからもうできないでしょうと。で、東京で僕は入院しまして、青森に娘たち高校生でいましたから、その娘たちが見舞いに来るわけですよ。そういう状況の中で、まあ今でこそ言えますが、別に余命何年って言われたわけでもないし、でももうやめなきゃいかんなと、もう歌手は終わりかもわからんと自分の中でそう思っちゃいましたから。幸せ。この時病床の吉が書いた作品は、娘が嫁ぐ時の思いを描いた娘にでした。やっぱり作家としてですね、自分は歌わなくてもせめて曲と詩は子供たちに残してあげたい。それは自分が歌わなくても娘たちが嫁ぐ時に誰かに歌ってもらってもいいから、お父さんが書いた歌で送ってあげたい。そこしかないんです。その時書いた歌が娘にです。なるんだよ二人して、きっと涙拭き笑い顔絶やさずいいな。母さんと話したか女よ、甘えたかありがとう、さよなら言ったか。寒い北の外れ町、体壊さず達者でな。
別れの朝だ起こしてくれよ。みんな思い出持ってゆく写真一枚あればいい。一枚あればいい。吉幾三はふるさとにいる母への思いを込めた歌を数多く書いています。働き同士だった母、辛抱強かった母、生きる辛さと優しさを教えてくれた母。吉が15歳で上京するとき、母は息子の旅立ちを涙で見送りました。着物着てて本当に行くのかって泣きわめてましたね。で、母さんもう動かない、汽車出るからって離れないんだよね、汽車からね。お袋が買ってくれた、あの時で3000円したとかったからな、町に一軒しかない楽器屋さん、あそこで買ってくれたっつから、そのギターを持って、出てきました。電話をかけることもままならなかった時代、遠い東京で暮らす息子を心配する母はよく手紙を書いてきました。手紙がおかしくてね、学校に行ってないんでね、カタカナとひらがなで書いて起こすんですよ、おふくろが。あの新聞の広告の裏に自分の読み方で書くんで、私たちはじゃないんですよ、私たちは。自分で喋る言葉でひらがなとカタカナで書いてくるんで、今も病院でね、寝たり起きたりのやっと歩けるぐらいの練習の年寄りになったんですけど、時々ね短い手紙書いてくるんですよ、この間テレビ良かったとかね、今度いつ帰ってくるんだとか。貧しかった子供の頃からずっと吉を包み込んでくれた母の愛。手紙の形で母への思いを綴った「母さんへ」を発表したのは吉幾三48歳の時でした。手紙の文面にして畳みかけるように、どうですか、元気でいますか、幸せでしたか、寒くはないですかってね、その中で僕が思った母親像っていうか、それも入れて、母に手紙では電話では言えないけど、手紙ではおせかもわからんと、そういう詩も添えてですね、母なる女の人全ての人に感謝を込めてあの手紙を書いたんですよ。寒くはないかい、母さん。
辛くはないかい母さん、この年になって母さん、あなたの強さを知りました。旅先の街で降り立った駅で、あなたに似た背中、あなたに似た人が、幸せでしたか母さん、心配かけたね母さん、寂しくないかい母さん、あなたの尊さ知った、何かにつけては母さん、涙が出ますね母さん、泣く暇なかった母さん、あなたに昔を学びます、電話では言えぬ、手紙では遅い、ふるさとに残る母への書いた歌、時々手紙を母さん、気遣い泣き言母さん、わかるよそうだね母さん、あなたの弱さも知った、そのうち近々母さん、仕事もほどほど母さん、必ず帰るよ母さん、あなたは一人じゃありません、夜空見て都会住み着いた街で、置いてゆく母に泣き泣き書く手紙、テレビご覧の全国のお母さん、ありがとうございました。皆様の心に残る歌、もう一つか二つ作れそうな気がします。それとこれからはいろんなジャンルの曲にも挑戦していきたいと思っております。60からの手習いというのもありますが、これからもどうぞよろしく。
その昔恋をしていた二年暮らしてそいつを捨てた冷凍みかんと甘栗を無理やりその手に握らせて田舎へ帰す終わりにした俺のずるさを咎めるように発車のベルが発車のベルが鳴り響いてた その昔夢を見ていたたった一度の人生なんだ追いつけ追い越せ負けるなと団塊世代の明け暮れに勝つことばかり夢にし落ちりゃ見交わす友の見交わす友の笑顔がつらい見交わす友の見交わす友の笑顔がしみる Yeah.